デイビッド風間のホープアベニュー。はい、皆様いかがお過ごしでしょうか。デイビッド風間です。ホープアベニュー、このコーナーでは希望あふれるバイブルからのゴスペルトークをお届けしてまいります。それでは行きましょう。ホープアベニュー。はい、皆様、2020年の夏でございますけれどもね、今日はどんな感じでしょうかね。北は北海道、南は沖縄までと、まあある時は季節によっては全然違うんですけどね、今日あたりは夏の暑い日差しが、日本中に、来てるんじゃないかなと思いながらお話しさせていただいておりますけれどもね、私は本州の栃木県というところに住んでいるんですけども、結構暑いです。関東平野というのは結構な、暑さになる時があるんですけどもね、まあ30度後半なんていう人間の体温と同じぐらいのね、暑さになった時はさすがにもう大変ですよね、もし今日も暑い日があれば熱中症にも気をつけていただきたいと思いますけどもね、まあ2020年はね、もう本当にもう毎週お話しさせていただいておりますけれど もう大変な大変な時代ですね。はい、でもそんな中で恐れを持たないで歩むことができるというのを、そういう歩みがあるということをですね、皆様にお知らせしたいなと思ってお話ししております。まあ車には今 GPS というんでしょうか、カーナビというのがありまして、目的地を設定さえすればですね、目的地に着くまで、ちゃんと導いてくださるわけですよね。昔のカーナビはね、もうずいぶん昔ですけども、性能が悪くて走ってるとなんか湖の上に落っこちゃってるなんてのもありましたけどもね、地図上はね。今はそんなことなくて、もう本当に10メートル単位で、ピタッとですね、目的のお家まで、場所まで導いてくださいますよね。でカーナビというのは面白くてですね、カーナビの指示に従わなくて、曲がり角を曲がり損ねちゃう時もありますよね。間もなくですって、聞いてるうちにあらららって言って通り過ぎちゃうことも、まあそんな体験してる方いらっしゃるかもしれません。で道を間違えるとすぐにですね、リルート、ね、再検索してくださってですよ、機械の方が。じゃあ次はここで曲がりなさいと、そうすればちゃんと行けますからねと教えてくれるではありませんか。まあ私はね、神様の導きというのはもう宇宙的 GPS というか、もう本当のお導きだと私は思ってます。私の人生もそうやって導かれてきたんだなと、振り返ると、見ることができます。ですから今ね、歩むべき道を間違えちゃったと、失敗したなと思う方もですね、神様のカーナビはですね、じゃあ次はここを曲がってごらんって、ちゃんと教えてくれるんですね。まあ、道というのはね、こういうふうに書いてあります。イエスは、まあ、これイエスキリストのことですけれども、イエスは彼に言われた、私が道であり真理であり命なのです。私を通してでなければ誰一人父の身元に来ることはありません。まあこの言葉は有名な言葉で、 I am the way というところなんですが、道ですね。今日は道ということをちょっとお話しさせていただきましたけれども、イエス・キリスト、神の御子、生きている神の御子キリストという方の道がありましてですね、この道がですね、私たちの歩むべき道であるというのがゴスペルのメッセージなんですね。はい。でこの道に外れちゃうことがまあまああるわけなんですよ。まあこう言ってる私も随分外れてきましたけれども、神様のカーナビは、じゃあ次はここを曲がってごらん、これが愛の道だよ、許しの道だよ、癒しの道だよ、何かに恐れているんであれば心の平安の道だよと、そこに戻してくださるんですよね。はい、まあそんなことを考えながら私も今日車を運転してみようかななんて思っています。はい、それではこの夏もう少し続きますけどね、体調を守られますように心からお祈りします。ではまた次回お会いしましょう。 See you next time. God bless you. And please remember, Jesus loves you. Bye bye.